皆さんこんにちは。自由民主党総裁の菅義偉です。都道府県の皆様方におかれましては、その日頃から党勢拡大に大変なご尽力いただいてますことに、この場をお借りしまして心から感謝と御礼申し上げます。私自身野党時代に組織運動本部長を務めておりまして、それぞれの県連の幹事長の皆様方と懇談を深め、また会議をしたことを大変懐かしく思い浮かべながら今ここにおります。まず新型コロナウイルスでありますけれども、新規感染者数は過去最多の水準がついており、引き続き最大限の警戒が必要な状況であります。先日政府の分科会において感染が相当数進んでおります、いわゆるステージ3に相当する札幌、大阪、東京などでは、飲食店の時間短縮や GoTo の見直しをしっかりやるように提言をいただきました。現在西村大臣を中心に各組長の皆さんと調整をいたしているところであります。私自身総理総裁に就任をして3ヶ月になりましたが、総裁選挙でお約束したことを実現すべく、一つ一つ形にすることができるように一生懸命取り組んでおります。まず新型コロナウイルス感染拡大を乗り越えた上で経済を回復をさせる、そのために全力を挙げます。先日財政支出40兆円、総事業費74兆円の経済対策を決定をいたしました。雇用を守るための雇用調整助成金や中小企業の皆さんへの公庫などによる資金繰り支援を延長するための予算措置を講じております。我が国の次の経済成長のまさに根源となりますグリーン社会の実現のために2兆円の基金、またデジタル化のために1兆円以上の予算を確保しました。国土強靭化、防災・減災のために5年間で15兆円規模の事業を確保しております。長年の課題でありました少子化対策については、不妊治療の保険適用を22年度から実現をし、それまでの間助成金を大幅に拡大をいたします。また携帯電話料金の値下げについても、今月に入って大手ブランドで20ギガで2980円というプランが発表されました。まさに大きくこの競争に舵が切られたと、このように思っています。皆さんご承知の通り、私にはもともと秋田の農家の長男に生まれ東京出てきました。横浜でゼロからの出発、政治の世界でゼロからの出発として政治家の秘書、そして市会議員などを経験しました。そういう私の経歴からしても、地方の活力なくして日本の活力なし、一貫した思いであります。地方の活性化、そして地方の所得の向上に何としても努めたい、実現をしたい、そんな思いであります。総務大臣当時にふるさと納税を創設したのも、そうした私の思いからであります。また国民にとって何が当たり前なのかということを見極めて、役所の縦割り、既得権益、悪しき前例主義を打破し、そしてこの規制改革を行って国民のために働く内閣を作りたい、その上で一生懸命に頑張りますので、どうぞよろしくお願いを申し上げます。